どうもこんにちは、マナです。今日ちょっと出かけてて、坂道があったんですよ。で、そこで車椅子に乗ったおじいちゃんと、それを押してたおばあちゃんがいたんですよ。で、ちょっとおばあちゃんが力なくて、ちょっと坂道を押せなかったみたいで、で、それをちょっと手伝ったんですよ。で、そしたらお礼にちょっとすごいものをもらったんで、今日はそれを紹介していきたいと思います。それがこちらです。1000円玉の硬貨なんですかね。これすごくないですか。後ろがこんな感じです。1964年の東京のオリンピックのやつですかね、これ。すごくないですか、これ。これをもらいました、お礼に。すごい嬉しかったです。 で、私これ初めて見たんですよ。まあ昭和39年なんで、私全然生まれてないんで 初めてなんですけど これすごいですよね。なんかやっぱいいことをすると、なんかいいことが返ってくるんだなって思いました。 じゃあ今日はこれで終わりにしたいと思います。ありがとうございました。バイバイ。